方面普通列車豊岡市は15時41分。この列車が引きます同じホームの向かい側2番乗り場から発車いたします。豊岡方面へお越しのお客様は2番乗り場にてお待ちください。なお、天の橋立まではこの列車よりも普通列車豊岡行きが先に到着いたします。天の橋立までお急ぎのお客様も2番乗り場にて普通列車豊岡行きへお乗り換えください。また、スクーター、タンゴツラ、1マイル方面普通列車1マイル行きは15時43分1番乗り場から発車いたします。普通列車1マイル行きご利用のお客様は階段またはエレベーターをご利用中で1番乗り場へお越しください。エレベーターはこちらでまして右手にございます。次の宮津から列車の運行方法が変わります。また、宮津では15時49分まで止まります。ご乗車ありがとうございました。宮津です。